はい、皆さん、こんにちは。ありがとうございます。私、ライトニングトークスのドラを叩きに来ました、掛田と申します。ありがとうございます。いちいち拍手もらうの嬉しいですね。はい、僕は愛媛県松山市に在住で、今回ローカルオーガナイザーの一人で、関わらせていただいてます。で、今回ですね、トークスのドラをですね、叩いて今日、自分のドラを持ってきました。はい。で、これで叩きます。で、ちょっとだけお時間いただいて、少しこのせっかくリビーストがこんなにいるんで、ちょっとですね、ライトニングトークスについて知ってもらいたいことが3つくらいあるんで、ちょっとだけ私のお話させてください。まず一つ。実はですね、ライトニングトークスが生まれたのが2000年の7月です。これはアメリカの Yet Another Pearl Conference というところで生まれました。なので、今年25周年なんですよ。いいでしょう？はい。で、もう一つ。で、日本でライトニングトークスが行われたのは、その1年後、2001年の5月。なので、今年でもうすぐで24周年です。はい、覚えておいてください。で、3つ目。実はこのライトニングトークスのドラっていうのがあるんですけども、これ実はですね、ドラを叩くっていう文化がどうやって生まれたかっていう話をちょっとだけします。で、これですね、もともと XP ユーザー会っていうですね、エクストリームプログラミングのユーザー会でライトニングトークスをやるときに、なんかこう音をね、知らせるのが欲しいよねっていうところで、当時スタッフだった渋川良樹さんっていう人がいてですね、じゃあうちの中華鍋を持ってきて叩きますって話をしたんですね。で、中華鍋持ってきて叩きました。いい音がしました。素晴らしい。でも一点だけ問題があったんですよ。何かっていうと、叩くとですね、汚れが落ちるんです。ゴーンってやるとね、中華鍋だから。で、ちょっと汚いよね。で、どうしようかって考えたときに、当時僕は英和システムマネジメントに所属していたんですが、当時の同僚の天野勝さんっていう人がいてですね、二人で、これじゃねって見つけたのが、ネットで見つけた中華風のドラなんですね。で、それを天野勝さんが購入して以来25年ぐらいドラが叩かれるっていうふうになりました。で、この話のきっかけとしてはですね、こうやってですね、こうやったらいいんじゃね？面白いんじゃね？っていう、本当些細なものがですね、いつしか20年とか10年とか10年、20年経つとですね、なんか文化とか伝統とかって言われるんだなっていうのを僕はすごい身をもって体験してるんです。でも、みんな、些細な、本当に、これいいんじゃね？これ面白いんじゃね？っていう、本当そういう些細なものが、時を超えてですね、そういうふうになるんで、皆さんもですね、伝統を守るのいいけど、皆さんの、なんか面白いんじゃね？いいんじゃね？っていうのを続けてですね、また新しい伝統を作ってもらえばいいかなと思って、ライトニングトークスを始めたいと思います。皆さんよろしくお願いします。タイマーはどこで見れるのかな。はい、じゃあ始めていきます。Hi everyone, I'm Shunsuke, and today I show you Picolabbit, this device. So let's start the demo. I plug in the table. Yes. Yeah, it's working. So let's start my lightning talk. Yeah, control this. はい。ということで、日本語でプレゼンを始めていきます。で、これはピコラビットっていう小さなプレゼンデバイスです。で、こんな感じで、画面にテキストを出したりとか、画面を描画したりとかできます。で、これ全部、MRuby で、ラズベリーパイピコの上で動いています。はい。で、去年の Ruby 会議で、ドリームキャストでプレゼンをするっていうやつが動いていたと思ってて、これすごかったんですね。で、これを僕 PRK ファンウェアで動いているキーボードを使っているので、ピコルビーでもできないかなって思ったんですよ。で、ピコルビーでやろうかなと思って最初に作り始めました。で、とはいえ実際やると結構大変で、これデリブラリ信号っていうのをここから出しているんですけど、このデリブラリってすごいタイミングが厳しいっていうのと、あと、これ 640×480 のスクリーンあるんですけど、これが、メモリーサイズで307KB くらい食うので、RPM204 は残念ながら 264KB しかラムがないので難しいっていうのと、あと、ピコルビーがそもそも今すごい開発が進んでいる最中で、ビルドできたりできなかったりするっていうので、結構難しかったです。はい。
で、諦めたんですけど、キーブワードカンファレンスというところに行ったら、蓮見さんって方が、なんか、ピコ2ってやつだったらできるかも、みたいなことを言ってたので、やってみたらできました。なんかこれです。はい。で、ピコ2は 520KB、もうすごい大きなラムを積んでいるので、なんと 640×480 の、スクリーンバッファが普通に乗るし、MLBC ではなく、なんと MLB がそのまま動く。MLB 動かすにも全然十分なので、ピコルビーを使わなくて MLB を使えるって感じです。はい。で、さらに HSDX というインターフェースがあって、これを使うと高速に出すことができます。はい。ということで、じゃあ RP2350 っていうチップなんですけど、この RP2350 上で、MLB を動かす必要があります。ただ、これは大体ピコルビーを参考にするとできるので、ピコルビーを参考に作ります。で、これピコルビーからそのままコードを持ってきて、ビルドコンフィグを動かすと、普通の MLBVM が、ラズベリーパイピコ2の上で動くというふうになりますと。で、あとは、ジェムをたくさん書けばよいですね。MLB ジェムスを自分で作って、実装すると動きますと。はい。で、これはでも、蓮見さんって方がマイクロルビーっていうのを作ってくれたので、多分この作業は皆さんやらなくて大丈夫。はい。蓮見さんが全部作ってくれたんですけど、なんかこういうインターフェースの差があるので、この辺をうまいこと書き換えていく必要があるって感じです。はい。で、今問題としては、たまにノイズが乗るっていうのと、あと USB の書き換えがまだできてないので、USB サポートしたいなっていうのと、あとピコルビーのインテグレーションを諦めちゃったので、ピコルビーをインテグレーションしたいと思っています。で、最終的には、これをプログラミングツールにしたいと思ってて、ここで RP204、ここで、R2P2 をそのまま動かすと、このデバイス上で Ruby をプログラミングできるみたいな、そういう世界を作りたいと思っています。はい。で、これ何枚か持ってきているので、もし欲しい人がいたら、この後声かけてください。で、時間を余らせたんで、ここでゲームをしたいと思います。よし。よいしょ。いや、これ過去最高かも。あと1分もある。あと1分もゲームする。はい。こんな感じですね。あと10秒、あと1分もあるな。すごい。ずっとゲームしないといけなくなっちゃった。ここ10秒ぐらいで終わるつもりだったんですけど、1分ゲームをし続けることになっちゃった。ちょっとじゃあ戻って説明をするとそうですね、これラビットなので、うさぎさんとカメさんがちゃんとこうやって動いてくれますよっていうのと、ここでも実はジャンプ機能があって、ジャンプができる。はい。ここでもジャンプできます。そうですね。そんな感じかな。あと図形もなんかいっぱい書けるので、なんか、こういう遊びとかができたりとか、これ、実はスプライトを回転させるみたいな処理も使ってないんですけど、実装しました。はい。なので、なんかゲームを作るにはいいんじゃないでしょうかと思っております。はい。ぜひ、これ、簡単に作れる2000円ぐらいのボードなので、ぜひ皆さんも作ってください。はい。そんな感じです。ドラを鳴らせたい。そうですね。はい。ありがとうございます。はい、それではロードトゥルビー会議メイキングティニーチップチューンズ with Ruby というタイトルでお話をさせていただきます。よろしくお願いします。マキキャメルと言います。ロードトゥルビー会議というゲームを作っています。これは Rubyist による Rubyist のための Ruby 製のゲームでターミナル上で遊ぶことのできる横スクロールアクションゲームです。バグを倒して締め切りから逃げながら Ruby 会議の参加を目指すというゲームです。今ここでお聞きになっている皆さんはもうすでにゴールしてるんですけど、もし締め切りに捕まると、ゲームオーバーです。ジェムとして配布しているので、ジェムインストールロードトゥルビー会議でインストールすることができます。ぜひ遊んでみてください。これがゲームのプレイ動画です。これターミナル上で動いています。すべて ASCII アートで描かれていて、バグを倒したりとか、Ruby を手に入れたりとかすると、右上にある、スコアが上がっていきます。可愛くないですか？可愛いと思うんですけど、ありがとうございます。嬉しい。ありがとうございます。嬉しい。はい。なんですけど、なんかちょっと足りないと思いませんか？そう、音楽ですよね。やっぱりゲームって音楽があると上がりますよね。いや、でもなんというか、今年の Ruby 会議ちょっと音枠熱いですよね。音楽、まさかトリックで音が鳴るとは思ってなくてびっくりしたんですけど、MacOS、標準で使える音源っていうのがないんですよ。これはつまり、ユーザーが設定を、行う必要があるっていうことで、不便でユーザー体験悪いですよね。ここで一句、欲しければコードを書くだけ Rubyist。
ということで、作っちゃいましょう。音というと、こんな波をよく見ますよね。この波形データを作るのが音源です。つまり、Ruby が音源になるっていうことですね。熱いですね。データを作ったら出力する装置が必要です。例えば、オーディオデバイスですね。例えば、ヘッドホンとかスピーカーとかですね。私たちのパソコンにはもちろんこの入出力用 API っていうのがあるんですけど、プラットフォームごとによって違うので、これ全部対応するのは大変ですね。クロスプラットフォームオーディオ入出力用 API の提供ライブラリポートオーディオっていうのがあって、さらにその、Ruby バインディングの FFI ポートオーディオっていうのがあります。つまり、ここまでの話をまとめると、波形データを作って FFI ポートオーディオに渡せば、Ruby で音が鳴らせるっていうことです。やっていきましょう。これは激しい波です。音とは波というのは、一体どういうことでしょうか。代表的な波形いくつかありますが、このように周期性を持っているのが波です。赤い四角で囲んだ部分が1周期ですね。この周期、ピリオドっていうのはまたその周期にかかる時間のことも示しています。アナログの自然界では、周期の中で信号の強さっていうのが連続して変化するんですけど、デジタルデータでは信号を連続して記録するっていうことはできなくて、あくまでも連続して見えるように大量の信号を記録しています。画像の波形、これですね。これは、一見すると連続して見える線のように見えるんですけれども、拡大してみると、ドットに信号がドットになっていて非連続であることが分かります。ということで、この信号の変化を集めて繰り返せば波が作れるということが分かりました。これは愛媛県県民文化会館の波です。さて、波の作り方が分かったので実践編です。今回は、ファミコンのようなピコピコ音を鳴らすことにしたいと思います。ファミコンで生成される、波形には2つありますが、特にピコピコしている区形波というものを、作っていきたいと思います。区形波すごいシンプルです。1とマイナス1の、2値しかありません。前半が1、後半がマイナス1、すごい簡単そうですね。ということで、作っていきたいと思います。まずは周期を見ていきます。これは、ちょっとコードが小さいんですけど、周期の現在位置を1サンプル分集めて進めて返すメソッドです。周波数っていうのは1秒に何個のサンプルを取得するかを示しているので、1サンプルあたりの時間はサンプルレート分の1、つまり1サンプルあたりの現在位置の増分っていうのはサンプルレート分の周波数で算出することができます。周期の中の現在位置が分かったので、前半なら1、後半ならマイナス1を返してこの信号を集めると区形波を作ることができます。これをポートオーディオに渡すと音を鳴らすことができます。やってみましょう。はい、これが、Ruby、ありがとうございます。Ruby で鳴らした音です。鳴らすことができました。じゃあこの、今の音の波形を見てみたいと思うんですけれども、なんか変な角がありますね。さっきの音、お気づきになった方も多いかなと思うんですけども、よく聞いてみると実はノイズが、鳴っています。区形波のように、急激に信号の強さを切り替えるとノイズが生まれるので、これを除去していきたいと思います。急激な、変化の信号の変化が問題なので角丸にしたいと思います。ですね、周期の現在位置が、角付近の場合、信号の強さにオフセットをつけてあげれば良さそうですね。ということで、周期の現在位置をコサイン関数に渡してオフセットを作って従来の信号に足してあげて、再生させると綺麗になりました。あとは譜面を書いていろいろ組み合わせてポートオーディオに渡せば完成です。ということでデモをします。はい。やばい、時間がやばい。プログラミング言語処理系フロントエンドとしての Ruby ということで発表をさせていただきます。よろしくお願いします。まず何を話すかなんですけど、まず最初に私が作っているプログラミング言語が1個あります。これの存在は忘れてよくて、これを作ってる間に生まれたプログラミング言語をお手軽に作るというアイデアについて紹介したいと思います。まず大前提のお話なんですけど、こういうプログラムがあったときに、実行すると結果が出てきます。皆さん普段からやられていると思います。で、これをやってくれるのがプログラミング言語処理系というやつで、例えば CRuby なんかはその一つなわけです。で、CRuby さんもなんかこうグッと念じたら結果が出てくるわけではなくて、内部は何段階かの処理を経て結果を出すということになっていまして、例えば Ruby で言うと Prism とか YJIT とかがこのような構成要素の一つだったりするわけです。ここで入力となるプログラムっていうのは、単にストリングですよね。で、それを Prism とか Python とか Yama とかでパスするわけですけど、それで作られるのはこんなツリー形式のオブジェクトなんで、このままだとまだ扱いにくくて、
内部的には最適化とかがしやすい形に一旦変換していたりするわけです。こんな感じのいろんなパーツが集まってプログラミング言語処理系になっているわけなんですが、この図で言うと左の方をフロントエンド、右の方をバックエンドって言ったりします。で、私の経験則としては左の方が作るのが難しいです。右の方は単に動かすだけなら簡単、そういうような感じです。じゃあ私新しいプログラミング言語を作りたいですっていう人がいたら、これ全部作りましょうということになるわけですね。当然大変です。ということで、フロントエンド側をまるっと全部 Ruby にお任せしてしまおうというのが今回のお話です。具体的にはこんな感じの、ちょっと特殊な Ruby プログラムみたいなのを用意して、Ruby コマンドで普通に実行するとこんな感じの解析しやすい命令列が出てくると、そういうようなものになっています。で、これが内部的に何をやってるかなんですけど、まず命令列を集めるためにインストラクションズ、配列が必要です。で、これに対して、バリアブルというクラスを作っておきます。で、このバリアブルでは、プラス演算子をオーバーロードしていて、内部的にはオーバーライドですね。オーバーライドしていて、内部的には新しいバリアブルを作って返すみたいなことをします。で、ついでにアド命令を表すオブジェクトを作って、インストラクションズ配列に追加します。これで足し算を実行するたびに、実際に足し算をするわけではなくて、足し算をするという命令を作るということができます。ここでは例として足し算の話をしていますが、当然他の演算子についても同じような感じで対応ができます。では if 文はどうなるでしょうか。if というトークンは Ruby の予約語なんで if 関数、if みたいな変な関数になるわけなんですが、これはこんな感じの定義になります。で、ここに渡されてくるブロックを呼び出すと、内部で実行されている命令列が足し算の時と同じように集められるんですけど、このままだと if 文内部の命令列なのか外部の命令列なのか区別がつかないので、一旦インストラクションズ配列を退避しておいて、ブロックの実行が終わったら復元するみたいなことをします。そしたら if 文命令、if 文内部の命令がどれか分かるので if 命令を作ることができて、同じように配列に入れます。実際はブロックの内部で書き換えられるローカル変数があるので、これをどうにかいい感じにすることで、if 命令が実現できます。あと面倒なのは関数定義なんですけど、普通にトップレベルに書いた def っていうのは実はオブジェクトクラスのプライベートメソッドになるんで、オブジェクトクラスのメソッドアデットをオーバーライドすることでハンドルできます。この中では同じ名前でメソッドを上書きするということをやっています。実際は上書きされる前の関数の命令列を集めるとか再帰処理が面倒とかそういうゴニョゴニョがあるんですが省略しています。でここで上書きして、足し算の時と同じようにコール命令を発行するわけですね。ここまでで、命令列を作るということはできました。じゃあこれを実際に実行するにはどうするんだろうということで、カーネル.exit という関数があります。これにブロックを渡しておくと、Ruby プログラムが実行終了するときにこのブロックを呼び出してくれます。つまりこのブロックが呼ばれる時点では、インストラクションズ、命令列の配列の構築っていうのはすでに終わっているので、このブロックの中では完成したインストラクションズ配列が使い放題というわけですね。例えばこのインストラクションズを、ファイルシステムにダンプするであるとか、バックエンドの処理をするプログラムを別に立ち上げてインストラクションズを渡すとか、あとは当然この命令列を処理するプログラムというのをここで Ruby で書いてもいいです。私の実装ではバックエンドのラストプログラムをスポーンさせています。ということでこの require1 行を加えるだけで、Ruby で実行すると、命令列を作ってバックエンドプロセスを立ち上げるということができました。あとはバックエンドの方をいい感じに作っておくと、いいです。で、このバックエンドの処理っていうのは、先ほど説明したように結構シンプルに作ることができます。で、これはまさにプログラミング言語処理系です。私はパーサーも書いてませんし、パーサー定義も書いてません。ツリーをトラバースするみたいな面倒なアルゴリズムも書いてないんですけど、プログラミング言語処理系ができました。単純な仕組みなんで問題はあります。いろいろ問題はありますけど、初期バージョンとしては十分です。皆さんも Ruby をうまく使ってお手軽にプログラミング言語を作りましょう。ご清聴ありがとうございました。はい。では Ruby on Railroad という話をします。よろしくお願いします。高田雄大と申します。ワイダと呼ばれています。で、去年の12月に Ruby コミッターになりました。よろしくお願いします。はい。で、我々は、LR パーサーギャングスというですね、なかなかちょっと、見た目ちょっと怖そうなグループにいるんですけれども、全然怖くないです。楽しいです。で、私はですね、大阪に住んでまして、大阪の京橋 RB というところから来ました。よろしくお願いします。で、大事なニュースなんですけれども、皆さん、今日高まってますよね。気持ち高まってますよね。関西 Ruby 会議08やります。CFP が5月7日まで空いているので、ぜひ送ってください。待ってます。で、今日なんですけれども、今日なんと2本目なんですよ。かなりしんどいですけどね、頑張ります。で、
パーサーで言うと2023年に大パーサー時代が始まって2024年にパーサールネッサンスになって、今年もですねまだ5セッションあるんですよ。パーサーの話がすごいじゃないですか。ということでですね、この2023年から2025年のことをですねベルエポックパーサーと言いましょう。はい。で、美しき時代というわけですね。で、最近ですね、私もですね、実はパース Y 頑張ってで、パース Y5 社生に入りました。はい。で、最近ですね、悪魔城に入居したんですけれども、パース Y って皆さんご存知ですよね。ということで、パース Y にはですね、いろんな問題があるんですね。で、いろんな問題ってどういう問題があるかっていうと、読むのが難しいって問題があるんですよ。で、読むのが難しさってどこから来てるのかなって見てみると、BNF で書かれているので、要は、グラマーのストラクチャーとそれに紐づくアクションが交互に書かれているんですね。で、これグラマーの構造を理解しようとするとちょっと読みにくいんですよ。で、何か読む方法ないかなと思ってたんですけれども、なんかリャマにはですね、なんとトレース機能があるんですね。で、このトレーサルールズっていうのをつけてですね、動かしてみるとですね、これは読めねえって思うわけですよ。こんなの読めないじゃないですか。辛いと思うんですけど、まあ現実は厳しいんですけども、ただですね、作ればいいんですよ。そうリャマなら。で、というわけで、全体を見渡せる力を持てばいいんですよ。で、何かないかなと思ってたんですけども、レールロードダイアグラムっていうですね、コンテクストフリーグラマーを表現するための図っていうのがあるんですね。で、見てみるとですね、シェブロテインっていうですね、JavaScript のパーサービルディングツールキットっていうのがありまして、これがですね、なんとシンタックスダイアグラムっていうのをサポートしてるんですよ。これなんか良さそうと思うじゃないですか。で、なんか見てるとですね、なんかレールロードダイアグラムってまさにその名の関するライブラリを使っていてですね、これ使えたら嬉しいなと思って見てみると、Ruby にはサポートしてなくて JavaScript と Python しかサポートしてなかったので辛いと思うんですけど、で他にもなんかないかなと思って見ていたら、いやそんなものはなくて、でなければ作ればいいやということで作りました。はい。レールロードダイアグラムというまさにその名前の、ライブラリを作ってます。これは、もうさっき、シェブロテインが依存しているレールロードダイアグラムをもうそのまま、デザインとかはもう完全に拝借して Ruby でサイズ実装したものになってます。で、なんと今、リャマにもインテグレーションされていて、こんな感じでリャマーダイアグラムパース Y みたいな感じで実行してあげると、出力することができます。で、ちょっとイメージしにくいと思うのでデモをします。で、はい。でこれが、ちょっと出力したものなんですけれども、こんな感じでですね、こう上からこう追っかけていけるんですよ。こうほら便利じゃないですか。これ見やすい。ほらこれ便利じゃないですか。わかる構造がわかる、手に取るようにわかるっていう感じなんですよ。これすごいですよねすごいですよねありがとうございます。これでですね、皆さんお手元にいつでもですね構造を見ることができるんですよ。いやいい世の中ですね。ででですね、ただこれフィードバック今日この会期中にもらったんですよ。金子さんこの機能どう思ってますって聞いたんですけど、いや僕いらないと思うんだよね、だって僕読めるもんって、そりゃそうだろうって僕はですね、彼がパーサーモンスターだっていうことを忘れてたんですよでただ皆さんですね、ぜひですね試してもらうことができるので、これですね今Ruby、実は Ruby だけじゃなくて Python でパーサーを出力している言語って Ruby 以外にも PHP と Perl があるんですよ。でこれらの構造もここにアクセスすれば見ることができるようになるので、皆さんのポケットの中にですねいつでもですねこのプログラミング言語のですね、構造を忍ばせることができるんですね。いや素晴らしい世の中だなと思います。はい。ということで、結論なんですけれども、我々はですねなんとコンテクストフリーグラマーを見渡す力を手に入れたんですよ。でレールロードダイアグラムは、グラマーのストラクチャーをこうやってきれいにビジュアライズすることで簡単に読むことができる世界が来たんですよ。で、もしそこに機能がなければ作ればいいんですよ。そう山なら。ということで、ちょっと時間が余っているのでエクストラステージに入ります。で、レールロードダイアグラムの中身なんですけれども、All right. Okay, so I'd like to talk to you about Ruby on PlayStation. Actually, that is not right. Maybe it's mRuby on PlayStation. No, we still got to go smaller. How about mRuby C on a PlayStation? Does it sound right?
Yeah, so why PlayStation? I've been going to Ruby Kaigi for several years, and there was those amazing talks about Ruby on Mega Drive, Ruby on Super Famicom, Ruby on basically anything but a toaster. And I wanted to do something similar, so I looked at my big pile of consoles, and I found this little gem. It was made in 1994, around the time the Ruby was written, with a 30 megahertz processor, 2 megabytes of RAM, which is plenty compared to Mega Drive, 1 megabyte of storage on a memory card, and was built originally with Sony News, which is a very similar machine to what Mats was using. Yeah, that's the important part. But sadly, there is no Ruby for it. So this is the original dev kit for PlayStation. It's a similar machine to what Mats was using. It got replaced eventually with an ISA card that goes into regular PC. And even later, it was replaced by a smaller card that connects to a regular console. I happen to have one of those because I bought it at the flea market for some, well, not much money. And it was just gathering dust. So I put some use into it and I learned how to write software for PS1 badly. There are three main options other than doing bare metal. There is a SciQ, which is the original development library SDK. There is PS Noob SDK, and there is a new Retro PSX SDK. SciQ got modernized eventually into something that can run on a normal computer. And so I just Googled which one is the easiest, and turns out it's the first one. I found some code for it, like Hello Worlds. And my plan was to use mRubyC with as little modification as possible and do some wrappers for the selected SciQ 3D functions. I would like to have a spinning cube, but a spinning Ruby would be much better. Yeah, so the easy part is I only had to write 3 methods, which is more than enough, but my C skills aren't that great. And mRubyC already works on MIPS, so I can just use it as a library. And Spinning Cube happens to be included in the SciQ demos. So the difficult part was that I spent an entire day figuring out why puts 1 plus 2 doesn't work. I thought the puts was problem. Turns out the plus was the problem. I can't really model in 3D. But I asked ChatGPT, and ChatGPT can model Ruby in 3D. So if ChatGPT can do it, I figured out that the debugging part would be easy, but it was non-trivial. I only got memory read errors, and that's it. Like GDB wasn't really helpful. Maybe I'm just bad at it. But I managed to write this code. It uses multiple different Ruby features, like there are some native bindings, there are some constants, there is a function. And this is how it looks on PlayStation. Yeah, that's the cool part. But that's not the end of it. I asked on the Discord if somebody can lend me a PlayStation, and there was one guy who told me, oh, I already wrote mRuby on a PlayStation. So now there are 2. And by 2030, we will have more Rubies on PlayStation than on anything else. This also means that you can write Ruby code or any Sony system but PlayStation 5 currently, because most of them are either compatible with PS1 or they run Linux. And I leave you today with one more slide, which is how Ruby would look like if it was actually sold in stores. This is how it looks like. Thank you very much.はい、というわけで、デバッキング DDR4 Encrypted to DNS with Ruby というわけで話していきます。高島武人と言います。今回、福井県から来ました。で、早速ですけども、皆さん DNS の名前解決といえば、UDP53 番ポートを使った、ものですけども、UDP53 番ポートって暗号化されてないんですね。なので、プライバシーとかセキュリティを考慮して、DNS の名前解決を、暗号化するような仕組みが出てきました。で、プロトコルで言うと、DNS over HTTPS、DOH だとか、over TLS の DOT、あと over Quick の DOQ なんかがあります。で、じゃあどういうふうにしたらこの、暗号化された DNS 使うことができるかっていうところなんですけども、Ruby 会議のネットワークとかパブリック DNS を使っている場合は、設定不要で使うことができます。で、これなんでかっていうと、ブラウザだとか OS が DDR と呼ばれる仕組みを使って暗号化されたセキュアな、DNS リゾルバーにアップグレードして名前解決をしているためです。はい。というわけで DDR、Discovery of Designated Resolvers について、お話ししていきます。
で、まず DDR って何かっていうところなんですけれども、DDR っていうのは、DNS リゾルバー、クライアントが、DNS リゾルバーの IP アドレスから暗号化されたリゾルバーを自動的に検出して、アップグレードするような仕組みになっています。で、どんな風に動くかっていうのが、この右下の、図に、書いたところなんですけども、流れとして1、2、3の流れがあって、まず、1番のところ、暗号化されてない DNS リゾルバーのアドレスから、暗号化されたリゾルバーを見つけます。で、この時、ここが肝で、_DNS.resolver.APA っていうふうな、特別な名前で、SVCB、サービスバインディングリソースレコードっていう、名前を解決して、暗号化リゾルバーを取得します。で、見つけたこの暗号化リゾルバー、2番のところですね。っていうのが正しく、配られたものかどうかっていうのをサーバー証明書を使って、検証します。で、検証後に、正しく配られたものなら3番のように、暗号化 DNS リゾルバーを使って名前解決をするというような仕組みになっています。はい。で、この DDR、利用者としてはすごい、自動でセキュアな暗号化リゾルバー使うことができて、便利なんですけども、DDR が正しく動いてない時でも、暗号化されてない UDP の、UDP にフォールバックして、名前解決できてしまうっていうふうな、挙動があります。なので、この DDR を使うときは、DDR 正しく動いてるよねっていうふうな、動作確認が大事なんですけれども、DDR の動作確認にはいくつか難しさがあります。のうちの1個目が、こちらです。動作確認の、組み合わせがとても多いっていうことがあって、具体的にどんなことかっていうと、配っているプロトコルの種類と、DNS リゾルバーの名前についている V4 アドレス、V6 アドレスの数の組み合わせで動作確認が必要なんで、例えば下の例だと20パターンぐらいの、動作確認が必要になるというような形です。で、次に、別の、課題なんですけども、現時点の実装だとブラウザだとかアプリケーション側から、どの暗号化リゾルバー使ってとか、どのプロトコルを使って、名前解決しているかというのが全然わからないんですね。はい。というわけで、これらの動作確認をするための、DDR のデバッグするジェムを作りました。DDIG ジェムと言います。で、この DDIG ジェムは DDR のクライアントとして動作して、DDR で配っているリゾルバーとかプロトコルの一覧を表示することができます。で、使い方としてはこんな感じで、DDR で配っているリゾルバーと、先ほど最初のに言ってた検証するっていうところの検証結果の一覧を表示したりだとか、あと、配っているその各リゾルバーでバーっと、名前解決をしたりっていうことができるようになっています。はい。で、この DDIG ジェムを使って、2024年のショーネットっていうところで、DDR をデプロイしたんですけども、それをどのようにトラブルシューティングをしたかっていうのをここからお話ししていきます。で、その前にまず、インタラプト東京っていうのをちょっとだけ紹介します。で、インタラプト東京は毎年6月に幕張メッセでやってるネットワークの展示会です。で、そのインタラプト東京の中で、ショーネットっていうものがあって、ショーネットでは最新のネットワーク機器だとかプロトコルの相互接続検証なんかをやっているような、プロジェクトになっています。で、この、ショーネットで、去年の2024年のショーネットで DDR 使って、デプロイしてみたんですけども、その時の構築中のトラブル例が、次のスライドです。で、具体的には DDR 有効化したけど、DO1 で名前解決するはずが全然名前解決されないみたいなことがありました。で、結論、原因分かってしまえばすごい簡単だったんですけども、配っている名前の設定ミスだとか、証明書のミスなんかが、この DDIG ジェムを使って見つけることができました。で、おかげさまで本番中は無事に DDR 運用することができました。はい、最後にまとめです。DDR クライアントの DDIG ジェムを作って、ショーネットで、サービス提供をする。はい、ありがとうございます。はい、それでは始めます。まず RubyCI とはいろいろな環境で実行している Ruby の CI の結果のまとめサイトです。各 CI 環境で CHK ビルドというのを実行しています。ほとんどの環境では現在サポートされている Ruby の全バージョンを実行しています。いくつかの環境ではマスターブランチのみ実行しています。で、実際の RubyCI オルグはこんな感じで、私がメンテナンスしているリスク環境は最新のリビジョンで実行できていないので、ちょっと薄くなっているようになります。で、次になぜ私がリスク環境のメンテナンスをしているかということなんですけども、マイナーな環境でテストを実行するとバグが見つかるかもしれないからということで、最近は QM で、リスク環境が実行しやすくなっている
っていうのも理由の一つです。で、もともとマメさんが作成した環境がすでにあったんですが、ちょっと古くなっていたので引き継いで、その時点の新しい Ubuntu のバージョンに更新してメンテナンスしてます。で、その時にいくつか工夫が必要だったので、そのうちの一つを今回は紹介します。で、まず前提として QM 環境は、実際のマシンに比べて、CPU エミュレーションとかで時間かかるので、非常に遅いので、マスターブランチのみ実行しています。それでも、最近の実行の時間を見たところ7時間ぐらいかかっていました。そのため、再起動で CI が中断すると非常に無駄が大きいということで、CI の実行の合間に再起動が必要な時に再起動するように工夫しましたという話です。で、パッケージの、更新は、Unattended アップグレードっていうのを利用していて、その時に再起動が必要になると、Unattended アップグレードが Run Reboot Required というファイルを削除します。で、CHK ビルドの実行の合間にメンテナンス時間を取っていて、そのファイルの存在をチェックして、必要ならそこで再起動するようにしました。これでゲスト VM 自体の再起動は簡単にできるようになったんですけども、待てるようになったんですけども、ホスト OS の再起動も待つ必要があります。で、そこでこれが工夫した点なんですけども、共有ディレクトリを使って、CI の終了を通知するようにしました。具体的には CHK ビルドが終わったときに特定のファイルのタッチコマンドのようなものを使って M タイムを更新して、システム D のパスユニットっていうものがファイルの更新を検知できるので、それを使って必要なら再起動するようにしました。この方法の利点は、通知側と、受ける側のを即結合にできるのと、数値側の権限を少なくできるというところです。で、そういう感じで、普段は自動でパッケージが更新されて、再起動もされてということで、メンテナンスの不要にできました。で、こんな感じで、まだあまりテストが継続的に実行されていない環境での Ruby のサポートを増やしたいなと思っている人がいたら、CHK ビルドを動かす環境を整えて、RubyCI オルグの管理者に連絡して追加してもらって、結果のサイトの URL を追加してもらったら、失敗に気づいてもらって、失敗に気づいてもらって何か対処してもらったり、自分で直したりとかできるようになると思います。で、最後に自己紹介です。Ruby コミッターの一人で GitHub などでは ZNZ というアカウントで活動しています。で、スポンサーもやっている Ruby、株式会社 Ruby 開発に所属しています。採用強化中なので、興味があればよろしくお願いしますと。で、スポンサーブースの写真も撮ってきたんですけども、時間があるのでちょっと紹介すると、くじをやっていて、1等の、ディズニーのチケットはもう出ちゃってないらしいんですけども、2等の、万博のチケットは3枚中まだ、アフタヌーンブレイクの後に確認した時点だとまだ2枚残っているので、興味があれば明日よろしくお願いします。で、これは、経緯を説明すると、私が提案したんですけども、会議オンレイルズで、万博のチケットを提供しているブースがあって、そこで、ペアチケットじゃなくて、2等の1枚のが当たって、それが嬉しかったので、提案してみたという経緯があります。それで採用されて、今回、弊社のブースで、ファイバースキルズラ VS ジェネラルパーパスカラルクライアントという題で8が発表します。よろしくお願いします。で、前提と、課題なんですけど、まず、前提として、私が所属しているフリーのサービスは、サービスがあって、裏で、インターナルサービスがいくつかあって、それら通信して、ユーザーに何かを返すみたいなことをやるんですけど、この時に問題になるのって、やっぱりインターナルサービス A、B、C が、それぞれ、リクエストして戻してっていうのを、直列でやるからちょっと遅いよねって問題があると、一般的にあると思っていて、これをパラレルでやると、ユーザーが嬉しいみたいな話を解決したいと思っています。で、
まあ、それの要求としては、こういろんな HTTP クライアントのジェムを、同じように扱いたいなと思っていて、まあ、ファラデーとか gRPC とか LWSSD とか、なんかそういう HTTP のリクエストを送る系のものを、なんとかしたいと思っているのと、まあ、みんながこう使いやすいものができたら嬉しいよねと思っています。で、まあ、じゃあどうやるかなんですけど、まずはそのファラデーで、まあ、やりたいことを満たそうと思っていて、ファラデー EM、シンクロニアダプターっていうものを使って、実装しました。で、まあ、これは一定うまくいっていてプロダクションで動いているんですけど、問題があって、まあ、さっき言ったようにいろんなジェムで使いたいのでファラデーでしか動かないということがまず問題なんですけど、まあ、でもちょっとイベントマシンジェムっていうのを裏で、使っていて、それがちょっと更新が滞っているので、まあ、これもちょっと問題だなっていう話をしていました。で、じゃあ、ファイバースケジューラーって次の選択肢ってあるなと思っていて、ファイバースケジューラーいいじゃんって思っていますと。で、ファイバースケジューラーって何かっていうと、まあ、ファイバーを、並行に、実行できるようにする仕組みで、まあ、IO ウェイトとか IO リードとかそういう、その IO ブロッキングが起きるようなタイミングで、他のファイバーに処理を切り替えるみたいなことをいい感じにやってくれるっていう仕組みになってますと。で、まあ、ファイバースケジューラー使ったら、まあ、大体うまくいったんですよ。大体うまくいったんですよね。で、まあ、じゃあ何がダメだったかっていうと、まあ、まずファイバースケジューラーってどういうものかっていうと、その、まあ、IO ウェイトとかそういうその IO が起きるときに、この RB ファイバースケジューラー IO ウェイトっていうそのファイバースケジューラーにあるのメソッドを呼び出すみたいな仕組みがあって、こうファイバースケジューラーが提示されていればそっちを呼び出すみたいな感じになってるんですよね。で、まあ、つまりその、まあ、Ruby にそういう処理が差し込まれているか、まあ、ネイティブエクステンションでも、まあ、そういう処理が書ければいいんですよね。で、まあ、やりたいことをおさらいすると、まあ、ちょっとここが問題だったんですよね。で、何が問題なのかっていうと、gRPC ジェムって、gRPC コアっていうコア実装があって、それをこう Ruby とか PHP とか Python とかそれらの、欲しいパッケージでこうラップするみたいな仕組みで作られてるんですけど、その、リクエストしてレスポンスを待つっていうところの処理がもうがっつりその gRPC コアの中に入ってて、ここのフォア分で、待つみたいな感じになっています。で、まあそうすると、ファイバースケジューラーどこに書くねんみたいな話があって、まあ無理ですよねっていう感じになっちゃいましたっていう話です。なので、ちょっとファイバースケジューラーっていうアプローチはマジで諦めて、スレッドベースの、アプローチにしようと思っています。で、スレッドベースのアプローチはできるのかっていうと、これは、できて、gRPCGM の、Ruby 側の実装ですね。Ruby 側のその、待つ前のところに、RB スレッドコール without GVL っていうのが書かれていて、まあ、これはあれですよね、これを処理するときに、その GVL のロックを外して、こいつとその他のスレッドが一緒に動けるようにするっていうことができるので、これは問題ないです。なんで多分動く。まあ、動く。はい。です。で、結論としては、ちょっと、ファイバースケジューラーは無理だったので、スレッドベースの、まあ、みんなが、すごく使いやすくて、こう、まあ、あんま考えなくても、並列リクエストが投げられるような実装を、やっていこうと思っています。続くっていう感じです。はい、最後に自己紹介です。時間が意外と8です。さっきの相田さんが言ってたと思うんですけど、京橋 RB っていうコミュニティをやっていて、次は4月30やるので、ぜひ大阪にお立ち寄りの際はお願いします。あと、関西 Ruby 会議っていうのもプロポーザル出してください。さっき相田さんが言ってました。で、改良レールズっていう、改良レールズ2025が、9月26、27にやるので、皆さん絶対に来てください。はい。で、最後に、本を出しています。笹田さんの本屋さんで、まだまだ売っていますので、今日はもう多分閉まっちゃってると思うんですけど、明日ぜひお買い求めください。ご清聴ありがとうございました。はい、こんにちは。NSCL の前田と言います。今日はテキストブリンガー上でアパートと表示するという話をさせてもらいます。
で、テキストブリンガー皆さんご存知だと思うんですけど、今皆さんが見てるこれですね、僕が作ってるテキストエディターで Ruby で書いてあるんですけど、大体 Emacs です。で、TUI って言って、GUI じゃなくて端末で動くようなプログラムで、一番大事なのが名前がかっこいいっていうことで、マイケル・マーコックのエルリック・サーガっていう小説シリーズに出てくるストームブリンガーっていう剣の名前から取ってるんですけれども、これがテキストブリンガーのロゴなんですけど、T の部分が天秤の形をしてるんですけれども、これが法と混沌のバランスを司る宇宙の天秤を表しているっていうあれなんですけれども、ちょっと今日この話時間かかるんで今日は割愛します。で、今日の話の発端はですね、今泉さんがマストドンでこんなこと書かれてて、一文字でアパートっていう文字がユニコードにあるんですけど、これをNFKD 正規化で分解すると、アパートって出てきて、一番下の方にパもご丁寧に分解されていますねって書いてあったんですよ。で、これを見た時にすごい嫌な予感がして僕が作ってこのテキストブリンガーでこれをちゃんと扱えるのかなっていうのが不安になったんで試したところ無事ちゃんと出ないっていう。で、アパートの半濁点の丸が消えちゃってるんですよね。で、なんで消えてるかっていう話なんですけど、この半濁点っていうのはユニコードのコードポイントで309A っていう文字なんですけども、コンバイニングカタカナひらがなセミボイスとサウンドマークっていう名前がついてて、コンバイニングっていうのが結合するっていう意味なんですけれども、あとカテゴリーがノンスペーシングマークっていうカテゴリーになってます。で、結合文字ってコンバイニングキャラクターズっていうのが今泉さんの基調講演聞かれた方はご存知だと思うんですけど、規定文字っていう別の文字にくっついて表示される文字で、それ自体はその幅を持たなかったりすることが多いんですけれども、例としてはっていうのとこのコンバイニングキャラクターを結合すると表示上はパっていうふうに一文字で表示されると。で結合文字3種類あるんですけれども、スペーシングマークっていうのがそれ自身も幅があるやつで、ノンスペーシングマークはさっきのパノマルみたいに幅がないやつで、エンクロージングマークっていうのは丸1みたいに他の文字を囲む文字ですね。で講義のノンスペーシングマークっていうのはさっきの MN と ME 両方を指しますので、ちょっと用語が混乱してるんですけれども、でなんでこれが表示されないかっていうと表示幅が0の文字を出さないように前僕が修正してて、Mac の端末で表示できなかったんでこうしたんですけど、Mac 今使ってないんでもう消せばいいやと思って消してみました。で一見うまく動いたんですけど、アパートって表示されたんですけど、これよく見るとカーソル位置が1個おかしいんですよ。でRuby で表示幅計算するとこんな感じで、アパートで8ってちゃんと出るんですけれども、Ruby 僕のテキストブリンガー以外もいろんなそのレイヤーで同じように幅の計算してて、過失で計算するとこれ8じゃなくて10って出てるんでずれちゃうと。でどうしようということで、文字合成しちゃえばいいんじゃないかっていうとね、プリコンポーズドキャラクターっていうやつがあるので、これで合成したらこんな感じで一つの文字になるので、他のレイヤーでもちゃんと幅が出るでしょう。で時間ない。でこれが結果で、ここで拍手をしていただきたいんですけれどもで表示上一文字なんですけど、今のカーソル位置のところの下の紫色のところにコードポイント出てるんですけれども、これ以降右に動かすとカーソル位置が変わらないけど309A という半濁点が出ると。あと1分なんで全然喋れないですね。でちょっと飛ばして絵文字の話だけちょっとしようかなと思うんですけど、この絵文字の話が今泉さんの話で出てきたと思うんですけど、これ環境によっては家族の文字が表示されるんですけれども、これを普通は結合して一文字で出るんですけれども、その結合するゼロウィズジョイナーっていうのをテキストブリンガーではコードポイントを表示するようにしてます。でなんでこうしてるかっていうと、僕の環境だと家族の絵文字が出ないからで、これを書いてる時に IRB にバグがあることに気づいてですね、こうやって表示すると表示ちゃんと出るんですけど、カーソル位置がおかしいっていう話でした。
始めます。よろしくお願いします。Making a MIDI Controller Device with PicoRuby R2P2 というタイトルで石垣が発表します。早速ですが、デモ動画流します。ご清聴ありがとうございました。というわけで、MIDI コントローラー PRMC1 というのを PicoRuby R2P2 を使って作りました。これは、電子音楽のパフォーマンスでシンセサイザーをコントロールするためのものです。ハードウェア、ラズパイピコ、その他のユニットで作られています。すべてのコード、Ruby で書かれています。MIDI について簡単に触れます。MIDI のメッセージを多様した機器に送ることで、音を出したり止めたり、音色を調整したり、あるいは、テンポを、デバイス間でテンポを合わせたり、みたいなことができます。MIDI は UART を使って実現されています。詳しくは企画書をご覧ください。PRMC1、タイプ0の仕様を簡単に解説します。先ほどデモした通り、4つの和音、コードを順番に演奏する。アルペジオ、分散和音の形で演奏するというのが基本的な機能です。その他、音の明るさを調整したり、倍音線部調整したりもできます。使用しているユニット MIDI というのがシンセサイザーを内蔵しているので、コントローラーと言いながら単独で音を出すことも可能です。遅くなりましたが自己紹介です。石垣亮と申します。静岡県浜松市の Ruby コミュニティ、浜松 Ruby のメンバーです。普段は組み込み開発者、組み込みソフトウェアエンジニアをやっています。趣味で C、C++ を使ってマイコン用のシンセサイザーのリリースを続けています。ちなみに浜松は Ruby の物理的な意味での生誕の地でもあります。シンセサイザー作りですが、浜松は楽器作りの街として有名です。私は浜松に移り住んだことを一つのきっかけにしてシンセ作り始めました。最初のプロトタイプは Ruby を使って作り、それをマイコンアルディーノに移植をするといったことをやりました。今も年に一つぐらいシンセサイザーを開発してメーカーフェアなどで展示をしています。シンセサイザー作りの記事を本雑誌に書いたりなどの機会もありました。で、今私がチャレンジしているのがハードウェアシンセサイザーを使った電子音楽パフォーマンス、マシンライブと呼ばれるものです。これで私のシンセをコントロールできるようにしたかったのでした。PicoRuby R2P2 の説明は割愛します。とっても簡単に使います。Ruby のコードがマイコンで動きます。今回 M5 スタック用のユニットを使っています。グローブという規格に従っているので、ほとんどはラズパイピコでも動くはずです。が、うまく動かない問題がありました。8アングルという8つのノブがついたユニット、I2C のタイムアウトエラーというのが頻発してしまって、どうしようかと思ったんですが、通信速度を20キロまで落とす、エラー時にリトライをするので、なんとかワーカーランド、できました。こちら、PicoRuby の方に一周投げさせてもらってます。以下、コードを少し見ていきます。400行ぐらいです。クラスの定義などをした後、セットアップという前処理をやって、最後はループを回し続けます。M5 ユニット、こんな感じです。はい。I2C 数にリトライしています。MIDI は、MIDI のメッセージを3バイト最大送っています。こちらコアです。パラメータ変化を受けて演奏パターンを変えたり、タイムナウを見て、ノートオン、ノートオフ、音を出したり止めたり、セットアップはこんな感じ。ループですけど、デバイスにアクセスする前にシーケンサーの処理を行うことでなるべくリアルタイム性を確保しています。今後もこちら進化を進めていきたいと思います。ライブパフォーマンスごとにタイプ N というのを作るというのもありかなと思っています。皆さんもよかったら自分自身の音楽デバイス作ってみませんか？電子工作楽しんでみてください。最後、ライブをしたいんで。やってませんか？あと何秒。
りがとうございました。はい、じゃあスライドを始めます。セキュアリングクレデンシャルフォームパッケージマネージャー&バンドラーというタイトルで発表を始めさせていただきます。よろしくお願いします。ありがとうございます。自己紹介です。私、浅野大我と申します。SNS アートポンズという名前でやっております。で、ストアーズという会社で、エンジニアをやっておりまして、Ruby on Rails の開発を使った開発とかも携わっています。あと、得意なこととしては、セキュリティの分野かなり興味を持っていて、いろんな大会の主催とかをやっていたりします。はい、それではですね、ちょっと本体に入っていきたいんですけど、まずバンドラーの仕組みっていうのをちょっと確認していきたいなと思ってます。自分の働いている会社ではですね、IDP を持ってまして、その IDP をですね、使うオムニオースのプロバイダーのですね、ジェムとかをプライベートジェムとして持っています。それで、プライベートのジェムをバンドラーで利用する際っていうのは、パスワードを環境変数であるとか、バンドルのコンフィグにですね、書いて管理するというのが一般的です。例えば環境変数であれば、バンドル HTTP ホスト名、ユーザーネームとか、あとはバンドルコンフィグ経由で設定するとですね、同じ内容なのでバンドルコンフィグとかで保存しておくことが考えられますと。で、ただこれらの方法でですね、認証情報を管理するって本当に安全なのかと言えるんでしょうか。で、ファイルに保存するっていうのは、例えば誤ってリポジトリの外に流出してしまったりとかっていうリスクも考えられるかなと思っています。あとですね、一時的なトークンっていうところにもちょっと考慮が必要で、ジェムをホスティングする AWS のコードアーティファクトとかであるとですね、有効期限がついてたりします。あと GitHub だとトークンのスコープがかなり広くて管理が非常に煩雑であるということが考えられます。で、ちょっと他のですね、言語のパッケージマネージャーとかに目を向けて、どういう仕組みが導入されているのかをちょっと今日は俯瞰してみたいと思います。で、いくつかのパッケージマネージャーを見ているとですね、クレデンシャルヘルパーと呼ばれる仕組みを導入しているパッケージマネージャーがあることに気づきました。で、これはですね、そのクレデンシャルヘルパーというのはパスワードとか秘匿情報を安全に扱うための仕組みですと。で、バンドラーのようなツールが、例えばですね、認証必要ですってなったときに、パスワードは何ですかとかっていうのを他のツールに問い合わせて取得するものになります。これがですね、クレデンシャルヘルパーの図なんですけど、別のプロセスが安全にトークンを取得して、バンドラーに、提供するので、バンドラー自身は認証情報の管理は全く必要ありません。で、クレデンシャルヘルパーは安全な場所にトークンを保存していくことができるので、バンドラー自身が認証情報を持つということはありません。それではちょっと例を見ていきたいと思います。Git ではですね、Git クレデンシャルヘルパーというコマンドがありまして、OS のキーチェーンとか Git クレデンシャルマネージャーという外部プログラムを使って認証情報を保存することができます。この場合だと OS のキーチェーンに保存されることがありますと。で、他の例だと JavaScript のパッケージマネージャーの PNPM というのがあるんですけど、例えばこういうのだと NPMRC の中でトークンヘルパーというところでプロセスを指定してあげることで外部のプロセスがリアルタイムにトークンを取得して PNPM に提供してくれるということがあります。ということで、このバンドラーにですね、このようなヘルパーの仕組みを導入するのはどうかなと思いまして、現在その RubyGem の RFC をちょっと提案しまして、なんか良さそうということで、RubyGem のバンドラーの8501番のプルリクエストをちょっと今書いてます。で、このアイデアについてですね、ちょっと議論とかプルリクエストを進めてます。で、具体的にはですね、このようにバンドルコンフィグでクレデンシャルヘルパー、ホスト名みたいなことを与えてあげて、今回は GitHub パッケージなので、GitHub CLI のトークンを使って、そのままトークンを渡して取得するということが実際にできるようになります。ということで、ちょっとデモンストレーションの動画です。普段バンドルインストールするときにこういうジェムファイルを書きます。今回はプライベートのジェムのサーバーになります。普通にバンドルインストールするとエラーが出ます。で、コンフィグでクレデンシャルヘルパーですね、渡してあげます。今回 GitHub CLI になります。で、この OAuth トークンが与えられてますと。で、これでこのままですね、インストールを走らせると、ちゃんとインストールすることができるようになりました。おめでとうございます。ありがとうございます。はい。ということでですね、このクレデンシャルヘルパーの仕組みなんですけれども、バンドラーとですね、RubyGems のですね、をですね、さらに安全にするための有効な手段の一つだと思ってまして、環境変数とかを使わずにですね、また外部のプロセス経由で認証情報を取得するということで、より安全で利便性の高いですね、ジェムの管理が実現できると考えていますので、今度ちゃんと実装して入れていきたいなと思ってます。30秒残っててあれなんですけど、以上でサブセッション終わります。ありがとうございました。おしまいですか？じゃあ最後に一つだけ言わせてください。LT でドラを叩かないで終わるのすっごい寂しいんですよね。
で、なんかみんな小さくまとまんないで、もういっぱいオーバーして失敗なんか気にしないで情熱の丈をバーって語るのが LT だと僕は思ってるし学んだので、次から LT やる人は時間に5分内に収めようとか忘れてください。で、超えたら残りは懇親会でっていうのが、まあ僕らの世代のまあ定番のネタだったので、まあそれでですね、話のネタに、いや実はさ、ここ喋りたかったんだけどさ、っていうので話を盛り上げるようにしてくれると、まあいいんじゃないかなと思いました。はい。ありがとうございました。